ほんまに当たるんや。皆さんこんにちは、SKD です。女子の高橋です。今日はなんか届いたやつを開封していきたいと思います。わからんもの開けたらダメですよ。いや、なんかプレゼントの当選品らしいっすよ。配達のおばちゃんにまで適当なこと言ってるんですか。おばちゃんも納得すんな。うちに配達来るおばちゃんめちゃくちゃ喋るんすよね。おばちゃんの話じゃなくて、何が届いたんでしょうか。ワクワク。あ、星野ちゃんからや。一体なぜ星野ちゃんから荷物が。そういえばモニター募集に応募したような。ちゃんと覚えておいてください。というわけでモニターキャンペーンで当たったワイヤレス充電器機能付きデスククリーナーをレビューしていきたいと思います。提供してくださったストア様に失礼のないようにお願いしますよ。まずは説明書から見ていきましょう。説明書は英語ですね。モニターキャンペーンのものなので製品版では日本語説明書になっているかもしれません。イラストもついてるし英語でも使い方わかるから大丈夫。付属品を見ていきましょう。まずは本体ですね。次に USB ケーブルです。充電接続用ですね。最後はお手入れ用のブラシ。これは地味にありがたいです。何はともあれ使うのは充電してからですね。ぼーっと待ってるのももったいないんでワイヤレス充電してみましょう。ちゅうわけでスマホ充電。ワイヤレス充電対応のスマホに買い替えたのがここで生きるとは。買い替え時期ずれてたら試せませんでした。で、終わるとこですよ。あぶねえ。さあ、充電も終わったんで次は本体を見ていきましょう。サイズはコンパクトでいいですね。机の端っことかにポンと置いといてもこれなら邪魔にはなりませんね。このサイズで充電器とクリーナー機能が合体しているのも良いですね。てか中身気になるな。開けてみようぜ高橋。自分の興味を優先しないでください。かかと。これが吸い込んだゴミを受け止めるカバーですね。で、こっちがエアフィルター的なやつです。このファンが回ってゴミを吸い込むみたいですね。どれどれ。小さいながらも勢いよく回りますね。消しゴムのカスくらいならぐいぐい吸えそうな感じですね。じゃあ早速クリーナー機能を試してみたいところですが。撮影のために珍しく机の上を掃除してませんでした。しもた、タバコのカスが。やりに行ってません。やりに行ってないです。あ、ポテチのカスまで。やりに行ってますよね。ないです。じゃあ高橋くんが散らかしたゴミを掃除しましょう。僕じゃないですよ。ちゃんと綺麗になりました。どのぐらい取れてるんでしょうか。開けてみます。わお、ちゃんと中にあります。なかったら逆に怖いですよ。掃除が終わったらカカッとしてポイ。簡単です。付属のブラシでたまに中も掃除してあげれば良さそうですね。机の上だけじゃなくてパソコンのキーボード掃除にもいいですね。この使い方は良さそうですね。あとは勉強してるお子さんの消しカス掃除なんかにね。消しカス出るほど勉強したことないからわからん。聞いた相手が悪かった。はい、というわけでいかがだったでしょうか。充電器にプラスアルファの機能がついているのはなかなか面白いですね。今回紹介したワイヤレス充電機能付き卓上クリーナーはバッテリーストア .com にて販売中です。学生のお子さんへのプレゼントやオフィスのデスクに置いておくのにおすすめですね。この商品以外にもバイクのバッテリーも売ってるんですけど安いしおすすめですよ。ベスパもゴリラもバッテリーストアさんのバッテリー使ってますしね。実は他にも理由があって。何でしょうか。星野ちゃんが可愛い。性能や価格といった企業努力の部分を褒めてください。2ストロークの新